ゆっくりドラム講座、ツーバスの売店。生徒さんの実力に応じた譜面作成、マルチアングルのドラム演奏動画作成、24時間フルサポート、初心者からインセント、ベネディットまで歓迎しているでおなじみの、ドラム教室スクルド講師の例です。今日はツーバス、ツインペダルを使った売店を伝授します。早い話がドコタコドコタコってリズムですね。こういうのです。叩きます。こういうの叩きたいって人は結構いますね。けど、大半の人を挫折に追いやるしんどいフレーズでもあります。早いツーバス踏めません、どうすればいいですか？コツ教えてください。って人は本当に多いですね。しかしここで悲しいお知らせ。そういう人の大半はゆっくりでも踏めていません。なんとなく早くは踏めているのですが、上半身と下半身がバラバラ。縦のリズムが揃ってません。だから何の意味もない、ただうるさいだけってことになってしまいます。なので、まずは縦のリズムを揃えましょう。譜面です。縦のリズム。要するに右手と右足が同時になってればいいのです。こんなの簡単じゃねえかって思う人は残念ながらできてない人ですね。ちゃんと練習した人ならわかりますが、これは本当に難しいです。スネアが入ってくると右手左手右足全部同時ですからね。これをぴったり全部同時は本当に難しいです。このフレーズをゆっくりから地道に練習します。叩きます。こういう練習するときは必ずメトロノームを聞きましょう。あと、ちゃんと録音してずれてないかしっかりと確認しましょう。合ってると思ってても後から聞いたらずれてたなんて本当によくある話です。この練習は縦のリズムを合わせるのが目的で、早く叩くのが目的の練習じゃありませんからね。ゆっくりでいいので頑張りましょう。慣れてきたら次に行きましょう。なんとなくフレーズっぽくしてみました。意外に難しいのは足で連打した後、次の小節の一拍目でちゃんと止めるってことですね。勢いでそのまま踏んでしまうことがあります。気をつけましょう。叩きます。これも、もうええわってくらい練習してしっかりと体と頭に縦のリズムを揃えるってことを覚えさせましょう。ツーバスという技術は基本的に連打なので、ごまかしは一切効きません。シンプルゆえに反復練習が必要となります。下半身へ筋肉痛が襲ってくるくらい練習しましょう。そうそう、ツーバス、ツインペダルを早く踏むには才能とかそういうよくわからないものは1ミリも関係ありません。練習すれば誰だってできます。そこはもう安心してください。では次。両足で踏みましょう。最初は普通に売店叩いて、最後に両足でどこどこと踏みます。いきなり1小節全部連打できるわけないので、最初は少しずつから。連打するときは、右手と右足がちゃんと同時になっているかしっかりと確認しましょう。最初は左足をちゃんと踏めなくて、どっこどっこみたいにリズムが跳ねてしまう場合があります。なのでやはり録音してちゃんと踏めているか確認しましょう。動画撮ってスロー再生したりしてもわかりやすいですね。踏めてる気がする。ではここまでの苦労が水の泡です。大丈夫、あとちょっとです。では、叩きます。では、いよいよ1小節全部踏みましょう。譜面です。売店とツーバスのセットです。これは曲でもよく使われますね。気をつけるのはさっきと一緒。上半身と下半身をしっかり合わせましょう。耳だけじゃなくて目でもビーターを見ると合ってるかわかりやすいです。叩きます。おめでとうございます。これであなたもツーバス踏める人です。自転車で言えば補助輪なしで乗れたってくらいですね。あとはもう毎日練習してればどんどん慣れて早く踏めるようになります。一応言っておくと、今までのドラム練習においてツーバスを早く踏むって練習が一番しんどかったです。3ヶ月毎日3時間くらい練習してやっとテンポ180で踏めたってくらいですね。毎日、多分、毎日。正直言ってあんな思い二度としたくないです。なので気長に頑張りましょう。せっかくなので高評価ボタンも一押しよろしくお願いいたします。ツーバス講座は他にもたくさんあるのでぜひどうぞ。再生リストは説明欄にまとめました。毎日動画投稿しているのでチャンネル登録忘れずに、今すぐチャンネル登録ボタンを押しましょう。あなたの一押しが私の希望になります。それではいつもの言葉でお別れです。ね、簡単でしょう。